クリスト。歴史は変わっていく。時の流れがおかしくなっているようね。このままでは歴史が。いいえ、この宇宙が消えてなくなるわ。驚いてますよね。説明は後でゆっくりさせてもらいます。でもまずはあなたの実力を見せてください。さすがですね。シェンロンに選ばれただけのことはあります。いきなり襲いかかってすみませんでした。これは終わりと始まりの書。宇宙の時間、歴史の流れ、すべてが書き記された巻物です。ですが、いえ、まずはこれを見てください。魔漢光殺法！ご覧の通りです。時空が歪み、あなたの伝え聞いている歴史とは結末が変わってしまっているはずです。俺たちの手で本来の結果に戻し、歴史の改変を直さなければなりません。あなたの力で悟空さんたちを助けてあげてください。お願いします。
最後にもう一度だけチャンスをやろう。俺たちの仲間になれ、カカロット。はあ、にゃー。そうすればお前もお前の息子も助けてやる。シェイク、俺はおめえらの仲間になって絶対なんねえぞ。そうか、だったらお遊びはこれまでだ。のっ。お父さんをいじめるな。うわあ、うん、このガキ、やめろ。なんだと？貴様の知り合いか、孫悟空。いや、でもよ、一緒に戦ってくれるみてえだな。生き返ったのに残念だったな。この巻物にも歴史の改変が起こっています。あなたの力を貸してください。ほっとこ、はめはめは。じゃねー、you
クリリンもゴハも離れてくれ。あとオーラたちに任せろ。この二人なら大丈夫だ。俺たちは行くぞ。お父さん。なっため手こずりやがって。カカロットは俺が相手をしてやる。お疲れ様です。このお方はこの時の巣の主、時の海王神様です。この宇宙の時の流れを管理されているとても偉いお方なんです。ラーココラトーキー。ちょっとどこに止まってるのよ。トーキー、何怒ってるのよ。人の頭を踏んでおいて。偉いお方なんです。これでも。ヒクーム！バーター！ジース！ゲルガ！
行くぞ。父さんが義乳に？え、違う。義乳が父さんになって？すみません。どうか父さんをお願いします。してきたかな。もう終わりにしていいか。リクエムウルトラファイティング。おお。悟空、お父さん。何者だ。貴様が強いからだ。ん？チェンジ！いけない！お前らがこいつらの相手をしていら！はい！おい！グラド様！お前たちそれをどうするつもりだ？おいおい、オラとの勝負はまだついてねえぞ！今度こそチェンジ！今だ！
またしても貴様デンジャーキャーデカしたグルドチェンジしまやば貴様の相手はこの俺だとどめだ死ねチェンジシュート間に合ってくれどうやら元に戻れたみてえだなくそ今度こそこれだチェンジもうはいかねえぞフフフ、勘がいいわね。あなたよね、私たちの後をついて回ってるのは。目障りなやつだ。ここで始末してやる。に治っても勝てるかどうか。せめてもう少し耐えてくれ。頼む。うわあ！ダメだ。これ以上待てねえ。君は何者だ？いや、聞く必要もないか。そんなボロボロの体で僕に勝つ気？一体なぜこんなにすぐ？フリーザは宇宙の帝王と呼ばれるほどの力の持ち主です。どうかお気をつけて。やってくれましたね、皆さん。よく私の不老不死への夢を見事に打ち砕いてくれました。それにしてもあと一息のところでドラゴンボールが石ころになってしまうとは。ベジータさんには残念でしたが、私はもっとでしょうか。初めてですよ、この私をここまでコケにしたおバカさんたちは。許さん絶対に許さん。ドムシケラども、じわじわとなぶり殺しにしてくれる。なんだまだいたのか。わらわらと目障りな。いいだろう、貴様らまとめて皆殺しだ。そこまで死にたいか。いいだろう、私はあと3回変身を残しているんですがね。気にせてやる。
私を本気で怒らせたご褒美ですね。知らねえが、随分助けてもらったな。だが最後の決着は俺につけさせてくれ。サンキュー。仕業にしては歴史の改変が起こるのが早すぎた。ひょっとして他にも歴史を変えている者がいる。まさかね。力とやらを見ることもなかったか。残念。
死ね。貴様何をする？邪魔をするな！もう少しでセルを倒せたんだぞ！こら！俺より目立つな！さあ、とどめだ！うるさい。おい、だだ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 ！あ、よかった。生きてますね。じゃあ、いよいよ次は。何なんだ、貴様らは。俺の邪魔をするな！なんだって？ここまで楽しめるとは正直思わなかったぞ。場外負けというのはルールから外そう。思い通りに動いてくれないわね。孫悟空の息子だからなのかしら。あら、またあんた、しつこいわね。腕を上げたようだな。感じるぞ、強大なエネルギー。そろそろこいつのエネルギーも回収させてもらおうかしら。お前たちの思い通りにはさせない！はぁ！力を隠していたのか。お待たせミラ、今回はここまで。一旦引きましょう。どうしたソンド、より完璧になり戻ってきた私におじけづいたか。ここはもういいわ。でも、じきに面白いものが見れるわよ。決着はまた今度だ。じゃあね。くそ、逃げられたか。仕方ない。ゴハンさんの様子も気になります。みんなのところに戻ってもらえますか。
よ、やりやがった、あいつ。やったやったどうやら、助かったようだな、俺たちは。番組の途中ですが、人造人間情報をお伝えいたします。現在襲われているのは西の都の南方ブリッジタウンです。なんとか人造人間たちを追い払うことができたようです。実力の違いを思い知りました。やはり今の俺じゃ奴らには勝てないですが、生き延びられたのはあなたのおかげです。お礼を言わな…あら、来ると分かっていたみたいね。つまんない反応。これでトランクスを助けた、そう思ってるかしら。残念だけど、歴史を変えたところはもう一つあるのよ。聞こえますか？体が元に戻りません。それどころか、どんどん透き通って、まだ歴史の改変が治っていないんです。やっと面白い反応してくれたじゃない。今から改変された場所を探しても間に合わないわよ。せいぜいあがくことね。くそ、歴史が改変された場所がわからない。このままじゃ。困っているようだね。そんな顔をするな。歴史の改変が起きている場所へ行きたいのだろう。連れて行ってやろう。さあ、私の手を取れ。迷っている暇があるのか。お前に選択の余地はないはずだ。そう、それでいい。時の海王神に伝えておいてくれ。近いうちに会いに行くとな。ふう、戻ってこれたんだな、俺の時代に。過去だけじゃなく、この時代も平和にしなくちゃ。あなたは？これで全てが終わりましたよ。ありがとう、悟空さんたち。あなたにもお礼を言わないと。でも、その前に一つ。あなたは時の流れを超えて、俺を助けてくれました。一体、
何者なんですか？いつかわかる、ですか？それはどういう、消えた？これがスーパーサイヤ人。そしてスーパーサイヤ人2。そしてこれだ！うわこれがスーパーサイヤ人3。怖い顔になったってちっとも怖くないぞ。あれが孫悟空か。ブーも孫悟空もかなりのキリよ。奴らのエネルギーを奪えれば暗黒魔界の復活も目前だわ。二人まとめて片付けてやる。さすがにそいつはちょっとずりいんじゃねえか。大変だ。ちょっときついけどやるしかねえか。サンキュー、助かったぞ。会うのも面白い。その強いやつが来るまでお前俺の相手をしろ。お疲れ様でした。ようやくこれで全て片付きましたね。歴史の改変も二度と起きないはず。おや？何ですか、それは。どことなく禍々しい気を感じますが。手を出しなさい、早く。魔人の紋章ということはやっぱり魔人？何者ですか、そいつは。
以前も話したでしょう。昔、時の巣を占拠して時空を支配しようとした悪人がいたって。そいつが。やっぱりあなただったのね、魔人ドミグラ。面倒な連中を片付けてくれて助かったぞ。その礼に楽に死なせてやろうと思ったが、プレゼントを受け取ってもらえず残念だ。あの時手助けしたのはミラと相打ちにさせるつもりだったのね。あなたらしい卑怯な作戦だわ。時々を渡せ、時の海王神。お前のその座は私にこそふさわしい。あなたは時の狭間に閉じ込められているのがお似合いよ。いつの間にあそこから出てきたのかしら。幻？直接会えるのももうすぐだ。楽しみに待っているんだな。Thank you.
手間取りやがって。ふん。やったのか。やったんだな。地球の諸君、恐ろしい魔人ブーはたった今死んだ。もうパパってば。しかし本当すげえやつだったな。今度は一対一で勝ってみせる。いやお二人ともお疲れ様でした。そうそう、あんたもよく頑張って。ん？アリ？ん？あともう少し、もう少しだ。この星にスーパーサイヤ人ゴッドがいると思ったんだけど、おかしいな。やはりビルス様の予知夢が間違っていたのでしょう。ちょっと楽しみにしてたんだけどな。仕方ありませんね、ビルス様の予知夢が外れる、いつものことです。おいウィス、それはどういう意味だ。この俺がプライドを捨て去ったダンスでビルスの機嫌を保ったからなんとかなったものの、しかしもはや問題なかろう。あとは機嫌がいいまま立ち去ってもらうだけだ。おや、ビルス様、あのプリンとかいうデザートはお召し上がりになりましたか？プリンとな！君、そこにあるのを一つ分けてくれないか？ブー、やだね。俺全部食べるもん。よこせ。やだ。よこせ。やだ。よこすんだバカ者、プリンをよこせ。間一髪だったぜ。ビルス様どうぞ。ああありがとう。では早速。でも今のどうやったの？ぐにゃーって飛んだよ。バカ野郎！ビルス様、これはそのゴッドになって戦っているうちに、その世界を体に吸収させてしまったようだな。大したもんだよ。稀に見る天才と言ってもいい。めったな。
強えな、ビルス様。ん？地球を破壊する！いけない、あの目は本気です。これはまさか。刺し物破壊神も戦いの中で隙が生まれたな。ビルスはすでに私の操り人形。どうだ、破壊神の一撃を止められるかな。やめろ。おっとっと、あ、もうおしまいだ。破壊神が全宇宙を滅ぼした後に魔人ドミグラが支配する新世界が生まれるのだ。バカな。お前の気配には最初から気づいてたよ。魔術にかかったふりをして姿を現すのを待ってたんだ。破壊神を操ろうだなんてとんでもない不届き者だね。さすがビルス様、これで形勢逆転ですよ。ドミグラとか言ったね。決めたよ、地球の代わりにお前を破壊してあげよう。よかろう、目的は達成できたようだから。なんだい、あいつの最後の言葉は。あなたの力が必要だわ。この時が来た。手に入れた、手に入れたぞ。残念だ。お前の仲間は喜んで私の部下になってくれたのに。いい気になるなよ。
お前も私の操り人形となるのだ。あなたの魔術は通じないわ。諦めなさい。こしゃくな。よかろう。あくまで戦うというのだな。ならば見せてやる。神の怒りというものを。やりましたね、皆さん。すみません。そうだ、時々は。ドミグラが飲み込んでしまったのよ。早く取り出さないと。許さんぞ。しまった。見つけた。オラに捕まれ。な、こんなことになる。もはやこんな腐り切った世界など不要だ。全て消してやる。何してるのよ。そんなことしたらあなただってただじゃ済まないわ。国造庫が壊れれば全てが、何もかもが消えてしまうのよ。バカ、私がそんなことも知らないと思っているのか。何もかも消滅した後、私が支配する新たな歴史が生まれるのだ。あなた、何を考えているの。全て消えてしまえ。ミグラ、やめろ。何もかも消滅した後に、私が支配する新たな歴史が生まれるのだ。あなた、何を考えているの。ドミグラ、やめろ。
なのだ貴様は。確かにこの杖で貫いてやったはず。そうか、とことんまで私の邪魔をしてくれるというのか。もはや出し惜しみはせん。長年かけて蓄えてきた力の全てを使い、貴様を倒す。後悔するんだな。貴様の過ごしてきた全ての時間を消滅させ、存在そのものを歴史の闇へと葬り去ってくれる。負けるのにバカバカしいだろ。ここまで来れただけでもすげえと思うけどな。本当にお疲れ様。あなたたちには感謝してもしきれないわ。ああいう悪い奴がまた出てこないようパトロールを続けていかないといけませんね。歴史の改変の件は一段落しましたが、もしよければこれからも力を貸してもらえないでしょうか。ありがとうございます。パートナーにするならあなたしか考えられないと思っていました。これからもよろしくね。さあ、早速オラと戦ってみねえか。おめえの強さオラに見せてくれよ。面白そうですね。ちょっと待った。ここはダメよ。せっかく世界を救ったのにあなたたちが国蔵庫壊しちゃったら話にならないわ。あ、そっか、そりゃやべえな。と、か
らがドミグラを倒しましたよ、ビルス様。なんだ、僕の出番はなしかい。我慢して起きていた甲斐がありませんでしたね。いや、そうでもないさ。次に目覚めた時の彼らの成長が楽しみだよ。すごくね。今度は寝坊しないようにしないといけませんね。ありがとう、悟空くん。俺の方こそ、久しぶりにすげえワクワクしたぞ。また遊びに来てね。あ。引き上げるわよ。今回はね。足りない。もっと、もっともっとエネルギーを。そうね。一旦私たちの時代に戻って体制を立て直しましょう。大丈夫よ。いろんな時代からエネルギーを集めて回ればすぐにあいつらよりも強くなれるわ。あなたは私の最高傑作なんだから。待っていろ、すぐに俺が最強になってみせる。タイムパトロールの新隊員候補が集まりましたよ。じゃ、軽く組手でテストしてみましょうか。やりすぎですよ。もうしばらくの間は二人で仕事しないといけませんね。あ。花火ですよ。
級戦士が戦っているのに、サイヤ人王子の俺がいつまで怯えているんだ。俺がベジータだ。ザマミヤレック、どうなったんだ。やつは、化け物は死んだのか。大丈夫、気絶しているだけですから。後のことは俺に任せてください。行方を追いましょう。ちょっと待ってくれ。タウンを守ってくれてありがとな。また会えるような気もするけど。じゃあな。お前なかなかやるじゃないか。リクーヌ、バータ、ジース、グリダ、ナ、ナッパ、リッナ、ソラ、テー、ネオギニュー特戦隊。
またあのおかしな穴のせいで取り逃がしちまったな。おめえ、またどっか行くのか？また世話になっちまった。この借りは。いつか返さねえとな。ドラゴンボール反応、ドラゴンボール反応。どこ？どこよ。探し物はこれではないのかな。下がってろ。今までいろいろありがとな。お前との戦い、すっげえワクワクしたぜ。あの妙な穴から出てきた二人はお前に任せるぞ。いや、それは俺がやっておきますよ。皆さんの戦いを見ていたら、いても立ってもいられなくなって。でも、助っ人の必要なんてありませんでしたね。トランクス。いや、お前は、あの時の。お久しぶりです、父さん。先ほどの戦い、お見事でした。ワームホールが破壊され、歴史の改変はなんとか食い止められました。すべて正しい歴史に戻ります。おい、もう帰るのか。はい。父さん、どうかお元気で。お前もな。
またな。